アローラモコと申します。今回はこちらのマッシュ分初めて使っていこうと思います。突撃食器を持ってるおかげで特殊技はある程度耐えます。そして今回、このとどめ割り、これをね使いたかった。もうこれ以前ハリーセンってポケモンで一回試してんけど、まあ決まりにくい。ただマッシブのとどめ割りっていうのはタイプ1で打てる上に純粋な火力があるので、ある程度相手の HP を削りながら軌道が狙います。技の効果としては、この技を使って倒すことによって攻撃力が3段階上昇、さらにはこの特性のビーストブーストも相まって実質4段階上がるというマッシュ分ですね。で、残りの技構成は現環境に合わせてこんな感じしてます。本当は地震とかなんか岩技とかなんかダイスチルとか入れたいんだけど、ちょっとまあ霊パンがないと、まあランドとかきついのよって、ランド3のあたりがきついので、霊パンを採用してます。懸念点としては、とどめ割りを決めたところで裏から自分より早い飛行技持ちが出てきてしまうと結局倒されちゃうので、そのためにまあ追い風とかでサポートしてあげるっていうのが大事ですかね。行きましょう。さあ、マッチングしました。オリさん、よろしくお願いします。相手のなんかシルバリーだのなんだのが目立つんですが、とりあえず俺はもうアーケオスから入って、でこれ裏さ、デリバードとか入れたらさ、なんか刺さんじゃねえ。だってボルトロスはダイアイスで倒せるしね、ダイジェットで馬車も持っていけるしみたいな。さすがにねえか。うん、丸ゆりでいきます。さあ、お願いします。データボスゴドラ、こいつ頑丈でな、いろいろやっていくんだよ。まあでもとりあえず頑丈だけでも潰しとた方がいいかな。ここはとりあえずここステロ巻いといて、で多分ボスゴドラ側もなんかあれだろう、あどうせステルスロックスロック巻いてな、で頑丈で耐えてイバンの実みたいなのがもうテンプレなんだこいつ。うん、そしたら頑丈はもうこれ絶対外しときたいんで、ガンプーでいっか。とりあえずガンプーでこいつの頑丈剥がすわ。なんで当たんねえんだマジで。この技もうこれクソだるい、マジで終わったわ。アーキオス助け持ってかれたわな。これさ、もうマッシブンでもうインファでもう潰すか、もうめんどくせえから。だってこっからだって何しても意味ないよ。うん、もうここインファしかないわ。もう腹もう切れた俺。インファぶん投げてどうせ吠える誰からのせ、またでそこでこのこいつの HP1 のボスゴダちょうどいい感じにできたから、ここにトトベベ打ち込めばいいんじゃね。うん、なあ、ほら吠える。いやこれさ、どうすっかな。もうマリルにイバンドに入ってもらうか。うん、あ別にアクジでよかったか。あ、いやいいんだいいんだいいんだ、これでいいんだ、これでいい。もうお前自ら退場すんなやほわざわざ俺が大勢だって。メタルバーストちゃうの、メタバって起動せんのか、ターンまたぐと。もうなんかステロ巻かれて、吠える連発されて、起点も回避されて、めちゃくちゃされたこいつに。マンムーか、潰て耐えるからさ、アクジェでちょっと削るかこいつやったらな。しかもちょうどマンムとか危険できんじゃねえこれ。悪者で倒すな。いやこれとどめ割れ圏内でしょ、どう見ても。これとどめ割れ圏内じゃない、どう考えても。俺撃つで、もうここで撃ちに行くよ。ここしかないでしょ、撃つとしたら。ポケットモンスターここ上映中。いやもうこんなん絶好のチャンスだ。ただ裏からこいつの受けが来たら終わるんだけど、まあもう俺はここ何も考えずにノータイムで行くわな。もうとどめ割れで行きます。本当は多分ダイジェット打った方が賢い、ここ。よっしゃしゃしゃ、しかも、相手何こだわりかなんか、これ自信ってことは。いや、これ決まったわ。ドドメバリが、ほら。いや、このドドメバリのこの忍者っぽい演出がまたかっこいいわけなんですよ、これ。はい、これで、なんと待望の攻撃力3段階上昇、プラスビースティングブースティングで、4段階。これ、うまいことビーストブーストでなんか素早さかかるようにした方がなんか、美味しいかもしんないね。まあ、火力はこっちまで出るけど。レヒレ来た。いや、でも、オッケーオッケー。レヒレなら勝てる。ちょうど今ので、勝てるわ。で、ここ皆さん何が正解かわかります？ここは、ね、まあ、直機も持ってるんですが、ここは、ダイワーム打って、上から特攻下げて、プラス直機で相手のフェアリー技を一発耐えて、勝つ。もうそれしかない。まあでもダイジェット打った後、アーケオスのガンプーでもよかったのかな。いやでもこっちの方が確率だよね。直機プラス特攻下げで、要はだから相手の特攻半分にしてっから、
あーでも微妙かもしれないわ今のタグ。大丈夫だったらよかったかも素直に。ちょっと俺なんか今俺馬振りすぎて逆にミスったかもしれない。馬振りすぎた、馬振りでだけになっちゃったかもしれない。半分ぐらい入れ。いやこのレギュレ絶対物理特化だわさすがに。これな4段階上昇でこんな耐えることないでしょ。いくら半減とはいえ、まああの大湯はもう弱いけどね、隣の威力100なんで耐えろ。いやでか完璧、もうこれ以上の完璧ないでしょ。これだけ止まりとあと台場も刺さっとしてないんじゃない。はい、最後はしっかり最大だったダイジェットでさすがにレヒレは持っていけるっしょな。ありがとうございました。いやこれ止まりなんかうまいこと決まったわ。なかなか決まる技じゃないけどねこれね。決まるとこうやってもう振り相手にもうしっかりと勝ち誇れる、それがマッシュムの強さです。対戦ありがとうございました。はい、待ってしまった。謎さんよろしくお願いします。マニューラ、エンテ、ウオノラゴン、ラティオス、ウツロイド、そしてランドロスか。なるほどっていうパーティーですね。まあこれは、とりあえずアーケオス出しといてマッシュブーンで粉々にしていくっていうルートは、もうほぼ確定でいいと思うんですよ。でも、ウツロイドに打点なくね、マッシュブーンって。一応、ウオノラゴンのなんかエラ紙でもう好き放題されるみたい。いや、まあでもスカーフマンだよ、スカーフマンだ。はい、よろしくお願いします。ウツロイドが来てしまうか。まあアーケオスがね非常に賢いのはこういうところでウツロイドの技ワンパン食らって、上からさらにガムシャラぶちまけるってところにあると思うので、まあ、ウツロイドがスカフとか持ってた場合ちょっとお手上げ状態なんだけれども、まあ正直ここもう追い風、順番的には初手追い風だよね。追い風ガムシャラって感じじゃない。うん、だからここウツロイドはちゃんと技を命中させてアーケオスの助けを起動させるまで持ってってほしい。まあ、割と読まれやすいけどアーケオスは。あー、このメテオビームもうこれが一番ちょうどいい。うん、これが一番ちょうどいいから。うん、でしかもこれであとはガムシャラ打ち込んでそのタイミングで、あ、まあでもそっか、交換されたところでそこに入るもんな。裏ゴーストもいねえし、もうこれ完璧な状態ですねこれ。はい、こっからマッシュブンのマジでもう怒涛の戦術がハマっていくんで、そうだな、うん、ここがむしゃら行きましょうか。さあ、しかも映るとちょっと重かったからちょうどいいじゃんこれ、ちょうどいいわ。一番重いやつ相手に一番当てたい技がむしゃら。もうこれ絶対がむしゃら読んでるよな相手。すごくない、なんか最近みんな何なの、相手の行動を読んでるかのようなプレイングしてくるじゃん。露骨にガムシャラ読んでんもんこれ。まあ、別にいいよ、そうやってそこでダイマ切るんだったら。あ、もう結構結構ダイマ切ってもらって、追い風あるんだうちには。うん、まあ一応これで半分入るの偉いけどな、十分だ。いやーでもこれダイヤシット詰まってさ、しかも素早さ上がっちゃったら結構まずくない、ちょっとまずいよねこれね。これ俺何入れたっけ。俺でもマンネ入れてるからマンネで自信ぶっ飛ばしとけばラッキー、あ、いけんのか。あとはなかなかうまいことさせてくんないよな。マンナの自信を打つしかないかも、これは。まあでもここでダイマックス切らしてるってのがもう十二分な強みでしょ。うん、でマンダで追い風もぶん曲げてるし、あ、でもここでちょっと威嚇入ってるから特殊なのかなとか思わせておきながら結局自信を打つっていう、もうそのパターンでいくわ。はい、決まっていく。まあ、スカーフプラス追い風なんでね、ここはもう当然ウツロイドがもうどんだけ速かろうがぶち抜けるという感じでございます。あー、ランドロス来ちゃった。ここさ、もうダイマックス切っちゃうかどうする。威嚇でも巻かれてるから、まあ、ぶちが大ドラグンだ。もうダイマでダイマドラグン切っとけばもうどうにでもなる問い目なんだよなこれ。それがいいかねえ、もうそれがいいよね。マッシブに変えてレイパン打ってもいいけどな、正直な。追い風だと何ターン、あ、でもあとこれが次最後なんだ。いやもう大魔でしょどう考えても。そう、強いなマンダのこの特殊な、やっぱ特殊でも強いってのがいいわマンダは。あー、よかった交換しないで、マジでクソ危なかったねこれ。
本当に危なかったと思います。あれ、これ大丈夫か。ラティオス硬くない？反応入んないんだ。まあでも大ジェット2回積んでるから、あとはもう大ドラグーンでな、終わりだよな。あー、これもうマンダがスカーフっていうの相手読んでんのか。え、マンダがスカーフってのこれ読んでるね。ことはちょっと待って、これラティオスに瞑想とか積まれ出すといよいよやばくなるから、交換しなきゃまずくない？なんでスカーフって分かったんだな、相手抜かれないと思ったのかな。でも追い風あるからドメージ抜けてるけどな、あの状況。ここあのマンダが自信しか打てない状況なんで、マッシュに変えます。なんか本当の意味でとどめ針打つか。じゃあもう試合を最後に決めるためのとどめ針、もう何の意味もねえけどな。こういうとどめ針が一番でもなんか美しいよね。トレーナーの息の根を止めるっていう、冷凍ビームをかまされていく。まあぶっちゃけあそこマンダ切りでもよかった気はするけどね。はい、でこれでラティがスカウだったらマジで終わるっていう。まあこれとどめ針打つわ俺。あースカウじゃないね。あってことはこれあとはマンダで上取って勝てるわ。危なかったあの絶対的に勝ちの状況からよく相手ここまで俺を追い込んだな。それは褒めてやるよ。だがしかし俺が一枚上手だったな。もうマジで終わってんだけど、このゲームなんじゃこれ。これほんまひどいで、さっきからなんかここ1週間俺呪われてる気がするわ。絶対異常、それこの 90% 外れる。おい、ええ加減すな、マジで。おもんないねん。はい、マッチしました。ウルさんよろしくお願いします。バンギラス、ナットレ、そして、ランドレヒレ、ザンダー、さらにはウツロイドか。なるほどですね。まあ、これはアーキオスから普通に入っていいんじゃないでしょうか。で、裏にマッシュブーンかましといて、で、問題はアーキオスでちゃんと大ジェットじゃなくて追い風を打たなきゃいけないってところなんだよね。これさ、なんかデリバードが刺さってそうに見えちゃうの俺だけかな。いやこれクレセ入れよ。さあよろしくお願いします。うわー、初手に嫌なサンダー来た。でも逆にこれさ、クソ嫌なサンダー初手で出てきてくれたらクソ助かるんだけど、むずいね。追い風初手ダイマックスだけがちょっと本当に無理なんで、どうしよう。岩石封じからかますか。ガンプ打っときゃアーキオス抜かれないもんな。そこが偉いよな、サンダーの100に対して110っていう。あ、でも相手ダイマ切れない。え、いいのそれ、終わるぜ。あ、意外と勝てえわ。ジャックホとかじゃねえだろうな。いやでもジャックホだったらそういったダイマ切るだろうから。なるほど、木の実持ちか。多分このサンダー耐久に振ってるな。しかもなんか変な、あ、木の実の、もうクソだるい死ぬほどだるい、こういうサンダー。逆に言ったらこいつ多分マッシブより遅いぞ、このサンダー。HC のやつじゃないねえ、これ。ってことは、ステルスロック打つ猶予がある。抜かれねえ、こいつに。マジで気持ち悪いんだけど、この大事って抜かれてないよ、大丈夫だよね。そっか。そうだな。これあれだ。ダイジェット、まあ、たぶんあいつが S に振ってなければダイジェット積まれ、いや、違う、抜かれるわ。無振りでも120で、180、抜かれるわ。抜かれる。てこ、大サンダー打つんだ、ここ。ジェットじゃなくて。これ、どうしよう。どうしようかな。もう、それか、がむしゃら打って、クレセリアの、トリックルームからまくるっていう手段もあるけどね。一応ウツロイドとランドロスあたりにトリックルーム打つと抜けるから、もう追い風とか打っても多分計算狂うから、相手がダイジェットどこで打ってくるか分かんないから、もうこれがむしゃらでいいや。もう、うん、
何これ。よかった、こういうどうでもいいところで発動して、で最後ダイジェットを打ってくるっていうスタンスか。しかもなんなら俺の方が早かったな、あれサンダーって100だよね。ダイジェ、まあ OKOK、 アーケアス、これはだいぶ仕事したわ。でここでクレセリア行きまして、トリックルームかな、だいぶ相手でも2段枯れてるよな。トリックルームから、あーでも、あーでも羽休めがあるもんな。いやここでトリックルームせんとまずい気がする。何それ、何が狙いなんかわからん、相手がサンダー引っ込め、あーでレヒレか。ってことは裏はランドロス、まあ多分起点にされたりするのちょっと嫌った形ですかね。これさ、レヒレを削る手段がマジでないわ、どうしよう、レヒレ削る手段がマジでない。これなんかね、もう鉄壁とか積まれまくったらもうゲームセットじゃない。いやこれもマッシュ分交換するしかないな、ここでもう起点とかでされたらもう本当に終わるから。ただトリックルーム化っていうのが逆にきつい。いやトリックルーム化にトリックすんなマジでお前。いやまあでもこれ直帰与えるから相手に、あーすかなんだこの出来、あてことは最速か。これだったらクレセリアにもう一回変えて、もう相手直帰、もうわけわかん、何して、何がしてんの相手で、サンダーくんのか、で羽休め連打みたいな感じか。いやしかもさ、これ今クレセの方が早いから、あそっ、あいや違う、えなんだ、わけわかんない、クレセが今先行取れる状況、倒しちゃっていいのか、ごめんちょっと本当に頭バグってきて、これ一回トリックルームだ。ごめん今トリックルーム打って解除しました。でおそらくサンダーの方が早いという状態に今なってて、多分サンダー側も殴ってくるのかな。一回これレートビームでいっか、じゃあ熱風やけど狙いか何かですかね、これは。で、霊媚ぶち込んで、これあれだな、もう冷凍ビルで凍らす以外ないかもしんないな、どっかで。レヒレが積み技とか持ってない方だったのは結構でかい。多分ここも羽休めだよね、相手ね。いやこれレビレンダでいいや。ああなるほど、放電でさらに麻痺も狙ってくる感じか。ちょっとこれやだな、でかい、ここ一発で麻痺引かないのはでかい。なんならこれ落ちろ、これこんないか。まああの常に暴風が来たらやだなっていうのがあるので、マッシュ分交換はできない状態ですね。羽休め、羽休めかな。でもちょっとわかんない、多分俺このサンダーは俺マッシュ分より遅いと思ってんだよ。まあ羽休めだよね多分なんだけど、だからトリックルームに頼る必要ないと思うんだよな。氷を引いていく、もうここしかないぞ、ここしかなくない、ポケットモンスターここしかなくないっていう状況。もう一発削っときたいな、わかんない、すぐ解ける可能性もあるし。いやオッケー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 、ただこれ結局さ、これは次のとどめ割りでいけるな。ここでサンダーが氷解けなければとどめ割りを打つチャンスではあるけど、結局レヒレ交換があるっていう、まあぶっちゃけもう大ナックルとかでもいい気がする。相手だって大魔切ってんだよ。とどめ丸にこだわる必要ってあるか、ここ。まあ、俺はこだわりたいけど。解けんな。よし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 。これでも一応打っとこうか、とどめ丸。
で、レヒレ来たら、いや、相手がサンダー切るって可能性もあるもんな。もう打つはもう、わかんねえ。はは、切った、切った、サンダー。ちょっと待って、決まったわ、ついに。もうやめて、その精錬、今日もんないから。もうせっかくとどめが切れたのに。相手これ狙ったんか。いやでもさ、大魔残ってる俺の方が絶対有利なんだよこの試合で。こんだけ4なんか上がればもうレギュレの突破できるから、まああとはもうな、こっから殴っていくしかないわ。こっから殴る以外ないよ。うん、では見せましょうか、マッシブーンのこの最大火力とどめ張り起動 A4 段階上昇から行こう。あ、でもそっか、直帰パクられてんだっけ。ってことは、一回でも参ったら終わるわ、これ。うん。一回でも参ったら終わる。直帰取られちゃってるのきつい。だからもう、ここの大樹ってのは絶対倒さなきゃいけない。一発は耐えると思う、大魔切ってるし。頼む、マヒンナ、マシブン。マッシュルーンありがとう。ただこれでさ、素早さ上がったっつってもよ、結局まひっちゃってるのね。でも裏ランドいないんじゃない、これだったら。俺ずっと裏ランドですかと思ったけど、多分ちげえ、なんか変なやつじゃん。これバンギだったんだ。え、じゃあ勝ちだ、勝ったな、これな。さすがに抜いたっしょ、今ので。クレセグはもうバンギに勝てねえ。ダイナックルだろ。抜け、抜け、抜け、抜け。よかった、勝てました。なんかよくわかんないけど、どうにかしてとどまりを打つチャンス救って、あそこ俺レヒレ交換恐れずに、とどまり打ってよかったわ。なあ、サンダー切りってのは、でも静電気も狙った可能性あるね、相手ね。いや、よかったよかった、ハルツだ。ありがとうございました。